花大根は油中の植物の一種。シベリアから西アジアヨーロッパにかけてが原産地で、欧米では最も伝統のある園芸植物とされている。大荒正統も花大根と呼ばれるが別種である。中世から庭園などに植えられていたとされ、特に気候の寒いヨーロッパ北部のドイツ、イギリスなどではよく親しまれている。北。 アメリカには1600年代に観賞用植物として移入されて帰化し、北はカナダのオンタリオ州からニューファンドランド島、南はジョージア州の山間部まで分布を広げた。日本では江戸時代に都来し、各地で野生化している。主に道路脇や林の外苑によく生え、一部の地域では侵略的外来種と考えられている。 ヨーロッパでは臨しめのクモマツマキウやモンシロ蝶、大雪長な,などの幼虫の植草である。英語では、ダメ、エスロケット、スイートロケット、ダメ、エスバイオレット、マザーオブザイブニングなど、多くの名前がある。英名のロケットは夕方になって、たくさんの花を開く草花を花火に見立てたものなので、ロケットと呼ばれる植物は他にもいくつかある。種子購入の際は、 俗名ヘスパーゼを確かめて買わないと、同じく、ロケットと呼ばれるキバナスズシロや、キバナナズナなどの別種の種子を買ってしまう可能性がある。和名は、花の形と色が、大根に似ていることに由来するが、大根とは別俗である。俗名はギリシャ語で、夕方の意味。同族植物は20種余りある。学名の種名メートリナリスは、ラテン語で、婦人野の,の意味だが、 これは古代ローマの婦人の祭日マトロナリアの頃から咲き始めるためという。耐寒性の多年草であるが、対処性がないため、日本では一年草として扱われている。草丈60から90センチメートル。葉は五星し、柄のないヘラ型の単葉である。花は5月頃に咲き、茎の上の方に直径2センチメートルくらいの薄紫の花を層状果樹につける。 夕方になると、非常に良い香りがする。ヨーロッパでは、白、ピンクの荷色や絞り入りなどの品種が売られ、栄養繁殖によるヤ重ザキの花もできているが、日本では入手できない。秋分の頃に、畑に直巻きする。服土は浅くし、1ミリメートル以が良い。徐々にまびいて、株間が25センチメートルくらいになるようにする。日当たりと排水の良いところなら、 あまり土質は選ばないが、どちらかといえば勘向きの草花である。シューベルトの歌曲に、花大根 D752 がある。久志博信、三野草の名前線がよくわかる、図鑑主婦と生活者、2010年、19ページ、ISBN 978から4から391138498現代は、那覇とビオロン。夜、すみれの意味で、かつてはそう呼ばれていたが、 現在は植物学上の名で呼ばれる。なお、英名の一つ、ダメ、S バイオレットも、貴婦人のスミレという意味なので、花大根に薄紫色の花の総称としての、スミレという名称が与えられた可能性はある。ありがとうございます。